この動画はストーリーの途中ですので、再生リストから順番に視聴することをお勧めします。翻訳は YouTube の自動翻訳を使用しているので精度が低いことをご了承ください。ポーレットとレイナに案内されて、お人よ駅のホームを降り、敷地のさらに奥へと進む。なるほど、そんな近くにあったんだ。ここか。大台元暮らしとはこういうことやな。なるほどね。もうそれが当たり前にあるときは、もはやそれが風景になるって、いうことやな。そこにあるのが当たり前すぎて、それが何かも気にせずに。その光景は風景になるから誰も気にしないって。とても立派な機関庫ですね。これなら8620も客車も悠々休めます。86の声は平成だが、いまだ8620の存在を感じ取れていないとその言外に語っている。そうやな、こんなに近くにあって感じ取れんのやったら何か問題があるってことや。そして随分と厳重だな。入り口のシャッターが降りているのは当然にせよ、窓のすべてにも板が張られ、棒を渡され、釘を打たれている。それだけ重要なものが入ってるってことですよね、きっと。響の声に一度うなずく。86だけは動かない。ともかく、中に入ってみよう。鍵を取り出し、手の中に。鍵前を探すより先、ポーレットが僕を誘導する。なあ、シャッター自体に鍵穴が開いているのか。石像機関庫などというから重い掛け金と錠前とかがついているのかと思ってしまっていた。でもシャッターなんてのがあるってことは割と近年に作られた本当にもんなんだな。でもそうか、じいちゃんが死んで、そんなに月日は経っとらんもんな。酒蔵のものより数段を、巨大なシャッターだが基本的な構造は変わらなさそうだ。これで鍵が違っていたらさぞ気まずかろうな。僕も緊張しているのか、くだらん考えが頭をよぎるが、おう、よほど上等のシャッターなのか。長年放置されていたという話にもかかわらず、ひどくあっさり回転し、その戒めを解いてくれる。うん。シャッター脇の巻き上げチェーンもほとんど傷んでないようだ。手をかけ慎重に引いてみる。お、何かを感じたのだろうか。シャッターがほんのわずかに持ち上がるその空間に86は物も言わずに滑り込み駆け出す。あるんですね、きっと。8620に私、せくなせかすな。チェーンを切っては厄介だ。傷んでないように見えても見えないところで劣化が進んでいるかもしれない。僕自身にも、流行る気持ちはもちろんあるが、だからこそ、焦らずじわじわ手を進めていく。じれったい。人がくぐれるほどにまでどうにかシャッターが持ち上がる。響は一つ咳払いして優雅に腰を折り曲げる。兄さん、私86の様子を見ておきますね。言うや否やで響もシャッターをくぐり抜ける。はあ、ずるい。羨ましげに漏れる声。僕を見て、シャッターの暗がりを見て、また僕を見て、ポーレットはそわそわうずうず、もう全身で我慢している。ポーレット、よければ、そしてもしもあればだが、8620の状態の方を見ておいてもらえるか。はい、やります。そしてポーレットもシャッターの奥へそそくさと。僕も入ってしまいたい気もするのだが、中途半端なところでシャッターを放置もできな。なんだ、レイナはポーレットについていかなかったのか。おう、ほんとや。はい、レイナはここで相鉄さんがシャッターを開けるの待ってます。意外と律儀だな。興味がないのか、中に一体何があるのか。
そういえばレイナは、ほにゃーんと笑う。宗哲さん、一人だったらきっと退屈しちゃうじゃないですか。うん。質問に対してのものではないが、それも一つの答えだろう。ならばもうしばらくだけ待ってくれ。はい、レイナは待ってますよ。キーキーガラガラ、チェーンのきしみとシャッターの巻き上がる音だけがする。レイナは何の話もしないが、誰かが見ているというだけで不思議と退屈しないものだ。そんなに大きいんだ。よし。軽くロックのかかる感触、シャッターすべてを巻き上げ終わる。行くか。はい。おお。あれ？あれ？機関庫の中はひんやり、していて薄暗い。塞がれた窓から漏れる光が、景色を幻想的にする。そしてぼんやり見えてくる、さえざえ、とした、黒を鈍く光らせる大きな蒸気機関車が、これが、心と言葉を奪われる。全身が凍りついてしまったようになる。動けない、話せない、目だけがただただ動き回り、情報を求めようとする。宗哲さん、なんだかみんなおかしいですよ。あれ？だってこれってあれやん。あれよ、燃料とか石炭入れるやつやろ、これ。違うのかな？声が呪縛を解いてくれる。混乱している頭を振って乱れる呼吸を整える。おかしいとはどういうことだ？だっておかしいんですよ。ほら。見えてなかった、聞こえてなかった、黒く凍える、機関車の巨大な車輪の近くにペタリ、八六がしゃがみ込んでいるのが。ちょっと八六、ねえポーレットさんも。ポーレットは棒立ちになり、機関車をただ見つめ続けて、響がなんとか二人を立ち直らせようとしているのが。これは自分の声は震えているのか、かすれているのかもわからない。見えているのに情報処理しきれていない。脳のどこかがきっと拒んでしまっている。壊れているのか。あ、そうか、右側本当や、右側潰れとった。このエンブレムというか、あれにあの気を取られて、本当や、右側が潰れとる。だから確認するしかない。86の記憶の欠落の、86たちがタイトさんに買われ、そして放棄されてしまった、その共通であろう原因を。はい、ちょっと見てみますね。なるほどね。あ、つまりあれか、一応これはケツになるわけか、機関車。この先に本体はあるんだな。ほら、機関部分と燃料部分が分離しとる、吸ったもんだって言っとったにか。ポテポテとレイナが歩く。ポテポテと、力みも怯えも見せずに歩く。それを見ていれば少し落ち着く。日常とこの機関庫とは地続きなのだと思い出せる。宗哲さん、この子は8620ですよ。トップナンバー863の車両です。おお。車体をぐるりと一周しながら、レイナは順々に伝えてくれる。それでですね、大破してます。地層はちょっとレイナには無理に見えますね。地層どころか。ぽつりと86は言葉を漏らす。今まで一度も聞いたことのない尊厳すべてをすり減らしきってしまったような声で。通りも何も歪んでるのに、なんでここまで原因なんて。
八六の嘆きが僕の視線を動かす。目に映っている光景に意味をようやく感じ始める。これはひどいな。だから宗哲が巻き込まれたあの事件の、いや事件じゃなかった事故か、あの事故の、状態のまま、廃車になろうとしたところを、じいちゃんが買ったってことか。ああそうか、事故車両、鉄道事故。文字がぐるぐる頭で回る。血の匂い、金属がきしみねじ切れる音。自分の底からそれをまざまざと感じてしまう。これをお人よまで引っ張ってきたのか。大敗戦末期でなければ誰も許さなかったでしょう。線路までこれでは痛めてしまいます。ああ、だからこそその場で潰すみたいなのが正解のはずなんだけど、それでもなお引っ張ってきたってことか、あの事故現場から。うん、車輪、いや八六は、動輪と呼んでいたか。それがぐにゃりとひん曲がっている。これではとてもまともに回転できないだろう。回転できないものを引くならばそれは引きずるだ。それもなんかちょっと前回やら話したかもしれんけど、そうか、これを運ぶための動力うんぬん、引っ張るうんぬんってのがあるから、クレーンで釣れるわけもなく、はあ、無理やり引っ張ってきたってことか。破損部分は多数です。機関車右側面にひどい打痕と錯覚痕がありますよ。巨大な車体の向こうから変わらぬレイナの声が響くけれど、ぎくりと八六の動きは止まってしまう。そしてガタガタ、音が立つほどガタガタとその全身が震え始める。これであれやな、あのプロローグであった事故、宗哲が巻き込まれた例の事故っていうのはもうそのまま普通に何もない状態で止まろうとしたら谷底に落ちてったっていう状況なんだけど、もう仕方ないって、落ちるくらいなら、落ちて全滅するくらいだったらもうわざと脱線させてもうその勢いで止めてしまおうみたいなっていうのが確定したわけやな。傷フランジにまで及んでいます。だから間違いないですよ。ブラスト、いやブランジだな。石炭を燃焼させるための通風はブランジか。ブロー鉄道車両に遠心力が働きますと車体が振られ脱線の要因となりますので、その力で車輪が線路から外れないよう左右両方の車輪の内側にそれぞれ線路に挟まれる形となる傾斜を持った突起部フランジを設けます。例えば右にカーブするとき車両や列車の後部は遠心力で左に振られてそのままだと線路を外れちゃいます。その時左車輪の内側にあるフランジが左レールの内側側面に当たることで脱線を防止してくれるんです。その役割上フランジは摩耗しやすい部分となります。ですので長距離を頻繁に走る機関車のフランジなどは焼き入れによって高度を高められその上で常に整備され形状を所定通りにと整えられていたものでございました。ああなるほどね。鉄の棒にそのまま車輪が乗っとるんじゃなくて、なんだろうな、 H 型なのかな、わからんけど、英語のアルファベットの H を横にしたような感じになるんかな。いや違うか、この字か、カタカナのこの字、あれの、線路の内側にあってそこに、タイヤをはめ込む形で走っとると。まっすぐ走るときは両方が、下のみが設置しとる状態なんだけど、カーブすると車体が持ち上がってその線路の突起にこの字の突起に引っかかってっていうことか。あ、なるほどなるほど。なるほどな、もうそこまでいっとると。そうだよな、自分の半身みたいなの感じだもんな、八六からしたら。宗哲でいう妹ちゃんのような。この機関車脱線転覆しちゃったんです。鉄道車両の車輪が
線路から外れちゃうことを脱線って言います。転覆は車両がひっくり返っちゃうことです。脱線してそれで転覆しちゃうことを、だから脱線転覆って言うんですよ。ああそうか、あのさっきのコの字の話で一応そのレールがタイヤと噛み合ってる状態だから、よほどのことがなければ外れることっていうのは基本的にないのか。だって線路はほら入り口と出口がないからさ。なるほどね、端と端がないから基本的に線路に下ろした列車っていうのはそのこのコの字の連結が外れん限りは、合体したままというか噛み合った状態というかその状態であるわけやろ。でどっちに傾いても引っかかるっていう構造で、でそれが外れるだけ、なんかの拍子に外れたっていうことになると脱線って言って、で車両もひっくり返ると転覆。はあなるほどね。そうか、でもそうか、なんだかんだ言うても86もあの事故の当事者だもんな。ああ、そうか。八六、落ち着け八六。私のせい、私のせい、私の。思い出した。事故など誰か一人の責任ではない。強く抱きしめ言葉をぶつける。けれど、けれど、私は八六に丸を。事故の、傷跡から溢れ出す血で。それでも刻んだ文字をぶつける。お前が自責に苛まれたとて、それで8620が救われるのか。ぎくりと86の声が止む。体はなおも震え続けて、涙も流れ続けている。でもそうだよな、状況的に考えればわざと脱線、谷に落下する橋が壊れとったのか、あの状況って、プロローグのあの状況って、でそのまま何もせんかったら突っ込んで終わって、ね、そのまま谷底へ墜落していくというか落ちていくっていう状況だったのをわざと脱線させてってことだから、事故ではなくいわば事件なんだよな、わざと。わあ、そうなってくるとちょっと違うんだよな、ニュアンスで言えば。うん、わあ、なるほどな。でそれを86とその当時の社長さん、車掌さん、運転士か、運転士がね、責任を持って自分の責任でやったわけだからさ。どんな事故でもどんな被害でも変わらない。86に発する言葉を自分の心の奥にもそのまま染み込ませていく。何度でも何度でも言い聞かせねば、こんな弾みで割り切ったつもりが崩れてしまう。法的責任を負わされたのならもちろんそれを償う。法的責任がないのなら果たすべきはただ回復だ。一音一音噛み砕く。そうしなければどうとても理解ができないとでも言わんばかりに。けれど8620はこんなにも。諦めるのか。何度も自らに問うたこと、それをそのまま86の小さな体に投げかける。諦めるなら反対はせん。僕はお前の望みに従い8620を殺してしまおう。ダメダメです、それはダメ。諦めぬならやるしかない、どれほど痛んでいようとも。言い切り86の反応を待つ。うなだれ切った86は小さく小さく首を振り、そうして言葉を絞り出す。はい、そうですね、宗哲様のおっしゃる通りと思います。涙のベールの向こうで、けれど86の目に光が戻る。力なく垂れ下がってた腕の先、拳がかすかに握られる。ならば86、僕は今一度だけ問おう。お前は8620を助けるものか、見捨てるものか。助けます、必ず。そうか。どれほど金がかかるのか、どれほど労力が要求されるのか、諦めてしまうための言い訳なら無数にある。
けれど諦めないと、諦めないのなら進める道はいつでもたった一つしかない。8620を助けるための初めの一歩だ。まだしゃがみ込む86から大きく退き距離を取る。何かを指示するまでもなく、見守っていた響きも僕に習ってくれる。手は貸さん。86、お前はお前の足だけで立ち上がれ。はい、宗哲様。ガクガクと86の膝が震えている。涙は止まる気配を見せない。立ち上がろうとして転び、86は床に顔を、したたか打ちつける。ギッと、はがみする音がする。響きはそれでもこらえてくれる。86を助けたい気持ちをぐっと抑えて、86を、僕を信じてくれる。見苦しいところをお見せし、また転ぶ。震える膝が全くその用をなしていないのだ。何度も転び、また立とうとし、やがてようやく86は両膝を両手で押さえ立つ。ギクシャクとそのままの姿勢で86が歩く。いつもの優美な立ち姿、歩き姿とはまるで違った無様な姿で、それでも86は休まず歩く。お待たせしました、宗哲様。いや、予想よりもずっと早かった。86が笑う。まだ全身を震わせたまま、涙を流し続けるままに。予想よりもずっと早く、はるかに見事な歩みだった。86は自ら一歩を踏み出し、その進むべき道を示した。ならば僕も所有者として86の望みをできうる限りに助けよう。ここから先は僕も一緒だ。86、まずは何から始める？ありがとうございます、宗哲様。すごいな、声のトーンも変わっとったな。ああ、ちゃんと心を鬼にしとるんやな。時には優しく、時には厳しく。くたり、86が僕の腕の中へと崩れてくる。抱きかかえれば冷たさを感じる。普段の86は温かなのだと、今さら逆に思い知る。キャブエ、私を8620の運転台へと連れて行ってください。うん。86を抱き、運転台へと上がる。ステップに足をかける。連れて視界が広がれば、困ったような顔のレイナと、その傍らに寄り添うポーレットとが見える。大丈夫だ。86に、響きに、ポーレットに、レイナに、そして自分自身へと伝えるために、それだけつぶやく。おお。ソラ、86、入ったぞ。整備隊だ。調整隊だったっけ？違う。わあ、初めて入る、蒸気機関車8620の運転台。その床、ごろりと少女が倒れ伏している。あ、よかった。整備隊だ。私です、私の整備ボディです。ああ、これがか。安堵と理解と、それが同時にじわり広がる。86の求めるままに運転体を床へと下ろせば、小さな体は倒れる体に静かに静かに歩み寄る。タブレットを交換します。驚かないでくださいましね。タブレット、タブレットとはレールロードの起動のために必要であり、かつ稼働中のレールロードの得た情報などを記憶しておける媒体ともなる装置のことでございます。運転体と整備体、動かす方にタブレットを入れれば、今までの知識情報全部を持った状態でタブレットが入った方のボディが動き出すって仕組みです。おう、うん。僕の返事に安堵したような笑みが浮かぶ。そして86は祈りの姿勢で両膝をつき、一枚の大きな円盤を服の下から引きずり出す。あれやんな、あの服脱がせた時に、あの乳首の傍らにあったやつよ。あれがタブレットとやらか。
交換と八六は言っていたが。八六の手は動き続ける。倒れている整備隊の服の胸元を開け、そこから何かネックレスのようなものを引き出して音がする。それと同時に運転隊の八六がゼンマイ切れを起こしたように崩れてしまう。八六、おお。驚かないでくださいました。お願いいたしましたのに。これであの入れ替えが完了したってことか。八六なのか。はい、私です、宗鉄様。答えた少女。整備隊の八六は運転席とおぼしき場所に置いてある黒いカバンを僕に示す。宗鉄様はこれを乗務カバンと呼ばれるものです。運転士や機関士が乗務の時に必ず携帯する革製のカバンのことでございます。かなり大ぶりなもので、中にはレールロードの運転隊をすっぽりと収められるようにとあつらえられています。その他には運転取扱、運転規則、乗務手順それぞれの心得が記された小冊子、工具および応急処置用品類、白色チョークと赤色器、乗務員用運転時刻表、自弁短弁それぞれのブレーキハンドルといったあたりだな。予備ってことか。自弁とは自動ブレーキ弁、より正確に申しますと自動空気ブレーキ弁のことで、短弁とは単独ブレーキ弁、短弁を持つ車両だけにブレーキをかけ、連結されている他の車両にはブレーキをかけない、単独ブレーキを操作するための弁のことでございます。連結されてる他の車両にもいっぺんにブレーキをかけるのは自弁です。自弁のことは自弁の項目を見るともっとよくわかるですよ。車でいう足のブレーキ と、サイドブレーキってことか。はあ、はあ、うん。黒の本革、ずっしりと重い。そうか、こいつらの調整隊を運ぶのは人間の役目だもんな。こいつらの体か、こいつらのボディを運ぶのはそうだもんな。乗務カバンの中には運転ボディが収まるようになっています。ほう、ほう。カバンを開けば八六が僕に運転隊をそっと手渡す。カバンの中へ。ああ、これは見事にきっちり収まるものだ。乗務カバンは私の寝台にして家のようなもの、宗鉄様に肌身離さずお持ちいただけましたら嬉しく思います。わかった、責任を持って預かろう。乗務カバンのずっしりとした重さに比べあまりに軽かった運転隊、その手触りを思えば不意に一つの疑問が湧き起こってくる。タブレットはお前の魂なのか。ああ、おもろい、おもろい言い方するな。魂を抜き別の体に入れ込んだ。感じた印象のままを言葉に収めてみれば、八六はけれど静かに首を振る。魂などは持ちませぬ、私たちレールロードはものですから。なあ、いや、それはそうだが。人間の体に例えるのならタブレットは脳に近いかと。私は脳か。運転、整備、それぞれの行動に適した体へ脳を丸ごと入れ替える。それは確かに物にしかできようもないことではあるが。宗鉄様、何かお気がかりでも。なあ、いや、つまらんことにとらわれていても仕方がない。それより今は八六の、ん？八六は随分と落ち着いたのだな。確かに。この体は今はカラカラに乾ききっていますから。あ、なるほど。ああ、すごいな。うわー、この返しうまいな、うまいな。本当は悲しんどるんやけど、あ、もうね、覚悟を決めた以上泣くわけにはいかんわけよ。体が入れ替わったとはいえ、それをするとに言ってしまったらちょっと弱さになるわけだからさ。わー、なるほどね。確かに、しばらくね、何年放置されとったわけだから、この体はカラカラに、乾ききってますから、ね、あの水とか飲んでないからさ。
だから涙が流れないだけ。それを証明するように体の方は、変わってもなおわずかな震えを消せていない。水と石炭を持ってくるか。いえ、適宜に非常動力、鉄道時計のゼンマイをお巻きくださればそれで。今は蒸気排水さえも作業の邪魔になってしまいますので。うんうん。スクッと八六は立ち上がる。運転台の各所を指差し点検し、そのまま自分の足で外へと降り立つ。あのレイナ、あの八六さんをびっくりさせるつもりじゃなくって。まあなるほどね。大丈夫、分かっています。キャブから、機関庫に降りるや否や、レイナがポテポテ一生懸命、八六に駆け寄り頭を下げる。八六はそれをふんわりと大人びた笑顔で包み込む。私の方こそ取り乱して驚かせてしまってごめんなさいね。おうおう、レイナは全然平気です。あ、首のあれと髪飾りもちょっと違うね。すごい。あ、下げとるものも違うね。同じよ、私も全然平気だからね。これで仲直り。素直さゆえだよな。でも仕方ないよな、悪いわけじゃないもん。固く握手。そこでようやく気づいたらしく、レイナがハワーとどこか間延びした声を出す。八六さん、整備ボディですね。素敵です。とってもとっても綺麗です。そうなんだよな、こっちが整備ボディなんだよな。機関車の擬人化みたいな感じになっとくけど、こっちが運転じゃなくて整備なんだよな。終わったと大きなため息をつき、これからレイナは握手していた手を離し、パンと明るく打ち鳴らす。レイナも整備ボディで来てよかったです。頑張って八六さんのお手伝いをしちゃいますね。レイナ、もしよければそれは明日から頼めるか。明日からですか。レイナは明日からでも大丈夫です。そうか、それなら明日から頼む。言い切ればレイナに聞こえぬようにそっと八六は長い息を吐く。やはりか。まあそうだよな。おそらく今の八六は事故に関する冷静な評価にも単なる事実確認さえ深く深く傷ついてしまう。さあ、それならレイナ、私たちは私たちのお仕事に戻りましょう。はーい。何かお手伝いできることができたら、その時はいつでも遠慮なく声をかけてくださいね。できたらとその一言に安堵する。ポーレットもまた今の八六を理解して、急かさず待ってくれると示してくれているから。ありがたい。その時には遠慮している余裕などなくなろうからな。かもしれませんね。僕へ、そうして八六響きへ。軽く頭を下げてからレイナを連れてポーレットは機関庫を出ていく。兄さん、私はどうします。八六に石炭と水を持ってきましょうか。響きの言葉に内心驚く。聡明なことは理解してたつもりだったが、ここまで気遣いできるほど大人になっていたのかと。そうだな、八六、修復すべき点をざっと洗い出すにどのくらいかかる。ざっとでしたら日付が変わる前にはなんとかといったところでしょうか。ならばそうだな、午後7時。それまで経てば八六の動揺も少し落ち着いてくれるだろう。午後7時になったら八六の石炭と水、それから。わかりました。兄さんの夕食とそれから着替えも用意してここに戻ってきます。ありがたい。心の底から出てきた言葉を明るい笑顔で受け止めて、そして響きは大股で振り向くことなく機関庫を出る。さてと、八六、指示してくれ。23時には終わらせたい。
少し忙しくなりますが。僕とお前だ。集中すればこなせよう。はい、宗鉄様。ご信頼にお応えできますよう尽くします。これでいい。きつめの時間を設定すれば目の前だけに集中できる。八六の事故とは無関係な僕にさえこの生々しい自己婚は吐き気を催させるのだからな。ならば当事者である八六は、どれほど苦しく心乱していることか。さてやるぞ。はい、宗鉄様。それではまずは私四面図を起こします。四面図に説明書きはないんだ。おもろ。八六がキャブの中へと消えて、書類、バサミと紙とペンとを手にしてすぐに戻ってくる。そんな些細なものまで全て手つかずのまま放置されていたのだろう。本当にそのまま持ってきたんやな。宗鉄様はその四面図に目で見える破損箇所を残らずマークしていってください。マークの仕方は？図を起こしたら数箇所はご一緒させていただきます。わかった。その時に八六のやり方を見て学ぼう。はい、そのようにお願いいたします。そして八六は書類バサミに紙を敷き、フリーハンドで見事な直線を一息に引く。うん、そうだ、それでいい。手と頭とを目いっぱいにまで使っていれば余計な全てを追い払える。逃げるのならば真正面にだ。そうしなければ傷の深さに飲み込まれる。ずっと使ってなかったせいでしょうか。こちらの私もなんだかひどく不器用です。そうか、綺麗な図面に見えるが今一つ精度が。言われてみればわずかにだけど線の震えを見て取れるが、今大事なのは精度ではなく目の前に集中すること、そのことだけだ。徐々に慣らしていけばいいさ。不満顔の八六が破こうとした、図面をひょいっと取り上げる。破損箇所のマークにだったら十分すぎるだろう。始めたい。八六、どうか指導を頼む。はい、宗鉄様。巻き込まれたばい、真っ暗ばい。えらいこっちゃ、風呂で全裸だ。すまなかったな、だが助かった。にーにー、このカスはどこをつくけねえ。響き、行儀が悪いぞ。お行儀悪いのも百の承知で、はしゃぐはしゃぐ。にーにも八六も、風呂のお湯に浸かっても真っ青な顔のままやけ。宗鉄様、ご夫妻、私が半分負わせていただきます。そんなん当然ばい。ニーニーの分はニーニーの分、八六の分は最初から八六の分やもん。ほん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 、皆さんにはお見せできんよ。直接的すぎて皆さんにはお見せできんよ。本当に申し訳ない、本当に申し訳ないけど無理だよ、無理やよ。これは直接的すぎるもん。 YouTube に怒られてしまう。 YouTube どころか社会的に怒られてしまう、これをやったら。まあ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 、そんなことは置いといて、あの、なんだろう、おじさんの長年のエロゲ感が支え、おじさんのゴーストが支えとるんだけどさ、オーレットとレイナってこの風呂パートどうなるんだろう。まあ、作ったような綺麗顔けれど八六は笑ってない。昔のニーニーを見ているみたいで私まで引きずられそうで、それが嫌だ。これレイナ、じゃあ、これはあのあれか、響きの視点か。八六には背中流してもらうばい。ニーニーにはどぎゃんしようかな。私がお瀬名でしたら宗鉄様は前を流されてはいかがですか。ふん、みゃ、みゃえ。うん、響きが良ければそうしよう。いいわけなかけね。そんなんダメばい、ダメダメばい。ウィンドウを一番濃くしても頑張ったら乳首見えそうなんだよな。
本当にダメかもしれん。おっ、からかわれるならまだやり過ごせるけど、兄さんも八六も本気の本気だから怖い。そういうことに本当に全然これっぽっちもやっぱり興味ないみたいだし。私ひとまず髪を流します。髪の汚れを響きにつけてはいけませんから。うん、整備隊、私より少し小さい八六はパッと見たら人間の女の子そのものだ。あらま、兄さんのいる場所からだったらきっとおっぱいが横から見えるけど、兄さんは見ていない。八六のことも私のことも。うん、無言で兄さんも洗い場に。隠さないから体が全部見えてしまう。筋肉質の薄いお腹も胸板も、そこに残る事故の大きな傷跡も、レールロードの傷も自然に治るのか。八六にも、傷跡があるのに気づいちゃう。右肩か下から肘あたりまで、8620って機関車とそっくり同じような傷。おん、あるわけなか、そぎゃんこっち。ああ、確かにあるね。みんなにお見せできないのが歯がゆいよ。重なって見えてゾッとして振り払いたくて、顔を洗う。傷跡、兄さんのと八六の。大敗戦時代の末期には鉄道事故も頻発したって八六から私聞いとるし。響き、お待たせしました。私髪をきれいにしました。分かった、今行くばい。背中流してくれるならついでに話、少し聞いてもおかしいことない。事故22のと86の別々だって同じじゃないってすぐに確かめられるはず。あんね、86。はい、何でしょう響き。わー、響きさんと86さんです。らいこっちゃー、らいこっちゃー、お祭りじゃーい。お祭りじゃーい。らいこっちゃ、貸し切りの女風呂のはずだからな。レイナとポーレットに関しては、宗哲が入っとるってことをまず前提としてないからな。ああ、お祭りじゃーい。レイナちゃん、まあ、レイナ。らいこっちゃーい。タオル越しでも、すらりと、綺麗な体は、同性の私でも、って。なんだ、奇遇だな、二人とも。ああ、宗哲さんです。宗哲くん？何？市長のスキャンダルやん、こんな。慌てふためき、ポーレットさんは真っ赤になって。けど、ニーニーは、まるっきり、なんも変わらん。今夜は賑やかな湯になるな。気にしとる私がおかしいみたいなレベルになっとるやん。ニーニーはそのまま顔を戻して体洗いを再開しちゃう。よかった、ポーレットさんが相手でもニーニーの反応が同じで。よかことないわい。本当は絶対、私学園で習ったけん、性は性そのものやって。響き、ごめんなさい、ちょっと言うたりしちゃったのかも。人がこんなにいたら聞けなくなって、正直、聞けなくなって私正直ホッとしてる。背中少し強めに流してもらえる？はい、ご要望通りにいたしましょう。すごいな、メッセージウィンドウを最大に濃くしたら、ポーレットの股とレイナの胸とが
綺麗に隠れとる。気持ちいい。汚れも赤も全部をきれいに流してしまえる。なのにどうして傷跡だけはいつまでたっても流れて消えてくれないんだろう。